宇宙、それは永遠のロマン。遠い昔から人類はその大いなる天空に憧れを抱き、恐れおののき、そして探求心を駆り立てられてきた。何千年もの時を超え、今なお未知なる宇宙の神秘にあなたを誘う。膨張し続ける宇宙に真っ向から立ち向かった科学者たちの葛藤と導き出された真実。宇宙は膨張している。近年この説に新たな言葉が足されることになる。加速しながらと。全ての鍵を握る暗黒のエネルギーの謎に迫る。そしてアポロ11号が月面着陸に成功し、アームストロング船長が月に記念すべき第一歩を記してからおよそ半世紀、今改めて月に注目が集まっている。この星に眠るある資源を探そうとしているのだ。全ては人類が再び宇宙を目指すために。我々が見上げるこの空の先にどんな世界が広がっているのか。神秘なる宇宙への旅が今始まる。宇宙とは一体いかなるものなのか。この難解な問題を解き明かす驚くべき発見が1998年に発表された。宇宙はあらゆる方向に向かって加速しながら膨張し続けているのだと。それは爆発によってもたらされているものなのか、それとも宇宙に惑わされているだけなのだろうか。宇宙の加速的な膨張を明らかにした3人の科学者たちは2011年ノーベル物理学賞を受賞。この3人が研究結果を発表して以降、あまたの研究者たちは宇宙の未来を決定づけるある謎の成分に戦いを挑み続けることとなる。暗黒のエネルギーに。手つかずの大自然の中、神の領域に近い山の頂に人類の英知を結集させた天文学の研究施設はある。最先端のデジタルセンサーにコンピューター、そしてそこに働く人々のためのさまざまな設備、さらには巨大な望遠鏡を動かすためのモーターが日夜稼働している。アンデス山脈に並行して広がるチリ・アタカマ砂漠、その標高2600メートルに位置するのがパラナル天文台である。ここで使われる電力は一般家庭およそ2000世帯分。それほどの電力を使い天文学者たちが得ようとするものは、質量ゼロの小さな光の粒子、フォトンである。フォトンは全ての時空間に存在する。だが宇宙の果て、最も遠い光源から地球に届くものはわずか 1,2 個程度でしかない。しかしこのフォトンの研究こそ宇宙の全て、すなわちどのように星が誕生し、いかにして死んでいくのか、どのように銀河が形成されて、そしてブラックホールが拡大するのかを知る手がかりとなる。人類が宇宙の全てを知るためには、それはあまりにも小さな手がかりであり、本当はまだ何も分かっていないのかもしれない。宇宙論。人類の宇宙への探求は古代ギリシャにまで遡る。望遠鏡はもとより観測に必要な道具を一切持たなかった当時の哲学者たちは、目で見たものをもとに仮説を立てた。彼らの最初の説は、宇宙の全ては4つの元素が組み合わさってできているというものだった。
それは土であり水であり火であり、そして空気である。それぞれが相対する暑さと冷たさ、乾燥と潤いという最も原始的な形で物質を形成していると考えたのだ。アリストテレスはその理論をさらに一歩進め、宇宙が二つの領域に分かれているという説を打ち立てた。一つはこれら四つの元素からできている地球と、そしてもう一つが星や惑星である。星や惑星は変化せず朽ちることもないエーテル、もしくは第五の元素と呼ばれる物質で作られているものとした。宇宙は地球を中心に回っている。古代ギリシャから始まったこの天動説は以後数々の新発見によって覆されることになる。すなわち地球は惑星であり、太陽系の中にあり、そして太陽系は銀河と呼ばれる巨大な輪の中にあり、銀河は引力で引き寄せ合うおよそ30の数で銀河群を作り、さらに1000以上集まった銀河団が形成され、ついには数万もの銀河からなる超銀河団を作り上げている。これら超銀河団はおよそ1億光年もの大きさがあると言われるが、それすらもいくつもの超銀河団やそれらをつなぎ合わせる銀河のフィラメント、何も存在しない領域ボイドが集まった巨大な集合体の中にある。地球とはそのあまりにも広大な空間の中ではわずか1ミリにも満たない小さな粒に過ぎないのだ。実はほんの100年ほど前まで多くの天文学者たちは我が地球が属す天の川銀河こそが宇宙の全てであると信じて疑わなかった。彼らはアンドロメダ銀河でさえ天の川銀河の中を回っているものと考え、宇宙とは大きさや形を変えない静止しているものと定義していた。この定常宇宙論と生涯にわたり向き合い続けた学者がいた。アルベルト・アインシュタインである。今なお語り継がれている話がある。アインシュタインはもし宇宙が静止しているのであれば、星やガスの重力によって崩壊し一つの塊になるはずだと考えた。そうならない理由として、重力に反発する何らかの力が存在し均衡を保つことで宇宙は安定しているという推論を打ち立てた。その力を宇宙定数と呼び、方程式の中でギリシャ語のラムダで表した。宇宙は膨張などしていない、静止していると結論付けたのだ。定常宇宙論こそが定説だった1916年当時では、この考え方は妥当だったのかもしれない。オランダ人の物理学者ウィレム・ド・ジッターもアインシュタインの宇宙定数を支持したのである。しかしアメリカ人の天文学者ベスト・スライファーがこの理論を覆す新たな発見をする。彼はアリゾナ州のローウェル天文台で働きながら、渦巻き星雲と呼ばれるぼやけた天体を調べ、星雲から発せられる光の色が微妙に変化していることを見つけた。それは救急車が通り過ぎる際サイレンの音が変わって聞こえるのと似ているかもしれない。ある発光する物体が地球に向かって動いている時、その光の波長は圧縮され青くなる。一方遠ざかる時には光の波長は伸び赤くなる。スライファーが調べていた星雲のほとんどが赤く発光、つまり地球から遠ざかっていたのである。エドウィン・ハップルはさらに確信に迫った。南カリフォルニアのウィルソン山天文台で
当時最新だったフッカー望遠鏡を使い、明るさを変える偏光性ケフェイドを探した。赤く光る発光の変化、赤方変異を調べるためである。彼はその偏光性の持つ本来の明るさを分析した上で、今見えている明るさと比較し、星が属する銀河までの距離を計測した。その距離と赤方変異の測定を組み合わせた結果、地球から遠くにある銀河ほど速度を速めながら離れていくことを発見した。これが宇宙は静止しているのではなく膨張していることを証明したハッブルの法則である。アインシュタインはこの画期的な発見を受け入れ、自らの宇宙定数は人生最大の失敗だと認めたのである。ハッブルの法則は天文学に革命を起こした。宇宙は膨張していると証明されたからである。しかし今、アインシュタイン自らも非を認めた宇宙定数が再び注目されている。宇宙が膨張しているのなら、その誕生は高密度で高温な状態から始まったに違いない。そう、我々がビッグバンと呼んでいる爆発が宇宙誕生の産声となったのだ。宇宙はこのビッグバンによって膨張し続ける反面、宇宙に存在する全ての物質が引力によって引き寄せ合う蜘蛛の巣状のフィラメント構造で成り立っている。ではこのバランスが崩れ、再びビッグバンが起こることは考えられるのだろうか。天文学者たちは宇宙が膨張するスピードを正確に測定することでそれを突き止めようとした。彼らは宇宙に浮かぶハッブル望遠鏡と地上の天文台を駆使し、ハッブルの計測よりはるかに遠い距離の測定を試みた。People are talking about doing precision cosmology for the first time, because it used to be cosmology. Well, we have a rough idea how big the universe is, maybe to a factor of two or three. But now with these new measurements, we're really getting a handle on the overall density and structure of the universe. And what they're telling us is not what we expected to hear. ハッブルが測定の基準としたのは偏光性。そして今、天文学者たちが探しているのは白色矮星である。自ら光を放つ星は、核を構成している水素ガスを少しずつ使って一生を過ごし膨張して崩れ、後には地球ほどの大きさの球体を残す。この球体は非常に密度が高く、もしもその核からティースプーン1杯分の物質をすくい出したとするならば、その重さは1000トンにもなるという。そしてこの球体が死が近づいている別の星の軌道を回っていたとしたら、膨張するその星の表層から物質を吸い上げ、限界に達した時爆発を起こす。これが1A 型超新星である。シカゴ大学とアルゴンヌ国立研究所の研究チームはこの 1A 型超新星をシミュレーションしている。核の炎が高温の灰を表面へと送り出し、やがて星を覆い始める。さらに星の反対側で灰はぶつかり合い、さらなる爆発を誘発する。 1A 型超新星は全てこのプロセスで爆発すると考えられ、非常に明るい上に明るさも一定のため、遠方からの距離の測定に適している。夜間道路を走る車のライトを思い出してほしい。近くのライトは明るく見え、遠くのライトほど暗く見える。 1A 型超新星の爆発の明るさからその距離を導き出し、どれぐらいの速さで宇宙が膨張しているのかを知ることができるのだ。天文学者たちは 1A 型超新星を見つけると、その光がどれぐらい赤く変化するのかを分析。
変化の度合いが大きいほど宇宙はより膨張したことになる。赤方変異の結果と超新星の見た目の明るさから算出した距離を組み合わせたところ、予測よりも爆発が暗く見えることがあった。それは爆発の光が予想よりも遠くから届いていることを意味する。2つのチームは宇宙が膨張するスピードは時を重ねるごとに速くなっているという同じ結論に至った。宇宙が現在の大きさに達するには膨張するスピードが加速していないと計算が合わないからだ。宇宙は必ずしも目に見える通りのものではないということを科学者たちは1930年代から知っていた。天文学者のフリッツ・ツビッキーは渦巻き銀河の回転速度を測定し、その引力が目に見える物質の量から予測した値の100倍以上であることに気がついた。望遠鏡では見えない何らかの力が存在しているに違いないとツビッキーは推測。その存在をダークマターと名付けた。今日科学者たちは銀河の集団やフィラメントを形作る重力の源にこのダークマターという概念を組み入れることで、宇宙の構造をコンピューターを使い再現することに成功した。そしてその工程において宇宙には目に見えない存在がもう一つあることを発見する。それこそダークエネルギーである。その特徴はとても軽いということ。例えば水と比較してみよう。水の密度は1立方センチメートルあたり1グラム。一方ダークエネルギーは1立方センチメートルあたりほんの10のマイナス29乗グラムしかない。小数点の後に28個のゼロが続く数字である。マイクロ波観測衛星 WMAP で行った観測で、科学者たちは通常の物質とダークマターが宇宙全体のわずか 30% 足らずしか占めていないと結論付けた。残りの 70% がダークエネルギーであるということになる。 Since 1998, something totally unexpected happened, which is we discovered that not only our universe is expanding, this expansion is accelerating.This is a classical who ordered that type situation. In 70% or so is dark energy in the universe. You know, about 70% of the surface of the Earth is covered with water. Imagine we didn't have a clue what water was. This is the situation we're in. Dark energy とは一体何？最も簡単に答えを出す方法はアインシュタインが定常宇宙論のために打ち出した宇宙定数に遡ればよい。それは例えるならばシチューの具材が見え隠れするように空っぽの空間に粒子が現れたり消えたりするという考え方。いわば真空から絶えず湧き起こってくる謎のエネルギーの存在である。このダークエネルギーを宇宙論に組み入れることで宇宙誕生の過程と信じられているエネルギーの急激な膨張が説明可能になる。それはビッグバンの直後、真空のエネルギー、ダークエネルギーが非常に大きなパワーと規模で宇宙を押し出す。そして宇宙が大きくなるほどますます多くの真空のエネルギーが存在するようになり、宇宙の膨張を加速させるという説である。アリストテレスが提唱した第五の元素も今改めて考えればこのダークエネルギーに置き換えられるかもしれない。ダークエネルギーの発見はさらなる説を生む。それはダークエネルギーとダークマターを重力を自在に操るダークフルイドという一つの存在とすることだ。またダークエネルギーの膨張する力がある時収縮する力に転じてしまうという説もある。100億年ほどの未来、宇宙が
ビッグクランチという現象を起こして収縮を始め、全ての物質が陽子1個分ほどの大きさになってしまうという。果たして本当にこのような現象が起こりうるのか。1A 型超新星から導き出した発見を思い違いだとする科学者もいる。全ては宇宙の加速によるものではなく、我々がまだ発見していない未知なる要因によるものだというのだ。ニコラウス・コペルニクスが地球が太陽の周りを回っていると提唱して以来、宇宙学者は自分たちがいる場所は特別ではないという概念で宇宙と向き合ってきた。だからこそ我々は目に見えるものだけでなく、すでに分かっている事実から推測し謎を解こうとしてきたのだ。しかし今もなお我々は広大な宇宙の一部だけを見ているに過ぎないという可能性はないだろうか。砂漠を見て世界の全てが平坦な土地だと思うのと同じように、実際には広大な海や高い山脈があるにもかかわらず、科学者たちは銀河の進化を調べるために NASA の望遠鏡を使い、遠方にある銀河を新たな指標にして宇宙の加速的膨張という発見を確かなものにした。そしてダークエネルギーの発見は精密な宇宙論を確立する今の時代における大きな功績である。しかし皮肉にもこの成果は我々の遠い子孫たちには意味がないのかもしれない。今日遠くに見えている銀河は光を超えるスピードで我々の視界の外へと消えてしまうかもしれないから、遠い未来の人々は時間と空間の本質を今を生きる我々ほどは実感できないかもしれないから。現在フォトンのデータが一つずつ宇宙の果てから送られてくる中で、我々は暗黒の宇宙の謎を必死に解明しようとしている。その間にも宇宙の物質は漆黒の闇の向こうにますます速度を上げて消えていく。今宇宙を舞台に新たな物語が始まろうとしている。アメリカをはじめ日本、インド、中国、そしてロシアといった国々、さらに民間企業までもが再び人類が月を目指すための準備に乗り出した。月の表面を精巧な 3D マップで表現する技術を生み出し、大地の振動を観測、そして地中から発せられる熱を感知する。研究者たちはあらゆる最新技術を注ぎ込み、月であるものを探している。それは月に存在するであろう水。人類がいつの日か月で暮らすために必要な水源を探しているのだ。さまざまな国や企業も巻き込んだこの月への挑戦は、 NASA のエルクロス計画によって大きく前進した。宇宙船を月に衝突させることで得られる新たな真実。月は我々に何を教えてくれるのだろうか。Testing concepts for the future of new rocket design. かつては限られた国家、アメリカとソビエトだけが国の威信をかけ宇宙へ向けてロケットを発射させた。しかし今日
世界でさまざまな国が月へ向けて宇宙船を飛ばす計画を立てている。そしてその計画には多くの民間企業も参加している。Google ルナー X プライズは3000万ドルという賞金をかけ、低予算で月面を探索するロボットの開発を世界中の科学者に競わせている。このコンペティションは80年以上も前、チャールズ・リンドバーグが大西洋横断を成功させるきっかけとなったオルティーグ賞を見本として立ち上げられた。かつて大西洋横断という偉大な挑戦が航空業界発展の礎となったように、この技術競争が宇宙開拓の発展へとつながることが期待されている。月面の探索は人類が宇宙へ旅立つためのプロローグに過ぎない。その先には再び人類が月に降り立ち、宇宙で働き暮らす、そんな未来を思い描いているのだ。その夢の実現に向けての準備が今、国際宇宙ステーションで行われている。宇宙飛行士たちは人類が宇宙で暮らすための知識を蓄え、新たな生き方を模索している。例えば宇宙空間での健康の維持、重力のない状態は筋肉や骨を弱らせる。ではどういった食事をとり、いかなる運動をすればよいのか。人間にとって必要不可欠である水と空気を作り出し維持する技術の促進、紫外線から身を守るための環境づくり、さらには宇宙空間という過酷な状況下においても効率的に動ける宇宙服の開発も大切なミッションである。常に地球に寄り添い続ける月への関心は人類の誕生とともに始まったと言えるだろう。夜空で最も明るく輝き、何千年にもわたって我々人類を導いてきた月。日々の生活を見守り、季節を作り、そして神話を彩ってきた。月が一つの天体として人類の研究対象となったのは400年ほど前。オランダのメガネ職人が遠くのものをまるで近くにあるように見ることができる望遠鏡という道具を作った。この発明を知り大きな関心を寄せたのがガリレオ・ガリレイである。近代科学の偉大なる創始者といわれるガリレオは、この道具によって長年の疑問が解決するだろうと考えた。つまり月はどのような仕組みで満ち欠けし、我々人類はいかに関わっているのかということ。それまで月はツルツルとした水晶からできている神秘の天体として崇められ、地球とは似て非なるものという考えが主流であった。ガリレオは望遠鏡によって月の本当の姿を初めて目にした。そこには地球と同じように山や谷があった。もう一度時間を現代に戻してみよう。1959年、アメリカとソビエトは初めて月に向け探査機を送る。間近で月の姿を撮影し、計測を実行。そして月面に落とした。今から50年以上も前に人類は探査機を月に衝突させていたのである。人類が初めて目にした月の本当の姿、クレーターに覆われた不毛の地を見た時、我々は月がいかに地球と違うものであるかを知った。そしてついにアポロ11号の宇宙飛行士たちが月面に降り立つことになる。
そこはまるでタイムマシーンに乗って太古に戻ったと錯覚させるような場所だった。そして彼らが月から持ち帰った石を分析した結果、その成分は地球のものと非常に似ていることが判明。ある壮大な仮説を裏付けることとなった。それは45億年ほどの昔、まだできたばかりの地球に火星ほどの大きさの惑星が衝突して月が誕生したという説である。月の誕生、それは火星ほどの大きさの惑星が地球に衝突、衝撃で飛び散った破片が集まり月が形成されたのだという説がある。そして月の表面は徐々に冷え、覆っていたマグマが固まり地殻となったという。さらに太陽系自体が若く不安定な状態の中、月は繰り返し飛んでくる隕石の的となる。月のデコボコとした表面、クレーターはこうして生まれたと推測される。そして人類が月に暮らすための最大の資源である水も隕石の衝突によってもたらされた可能性が大きいという科学者もいる。アポロ計画は月面着陸に合計6回成功している。月面に降り立った2人目の宇宙飛行士バズ・オルドリンは月の印象をこう語っている。美しい、とても美しい、壮大な荒れ地だと。調査に当たった飛行士たちは月面が完全に乾いていて水の痕跡がないことを確認した。大気が存在していないからである。大気がなければ水分は宇宙空間へと蒸発してしまうから当然のことと言えるだろう。しかし目に見えるものが全てではなかった。宇宙飛行士たちが地球に持ち帰った石に奇跡と言える真実が隠されていたのだ。なんと石の中から酸化鉄や酸化カルシウムなど酸素を含む成分が見つかったのだ。この発見を裏付けるため天文学者たちはハッブル宇宙望遠鏡の精巧なレンズを月面へと向けた。100億光年も先の銀河を見ることのできる超高精度の望遠鏡で地球の隣にある月の何を捉えようというのだろうか。それは月が反射する紫外線である。地球からは大気が邪魔をして感知できない月の紫外線をハッブル望遠鏡は高解像度の紫外線画像で撮影できる。これによって月の表面にどのような鉱物が存在しいかに分布しているかの手がかりがつかめるのだ。観測は2つのアポロ号が着陸した地点から始まった。この場所から持ち帰られた石を分析したところ、酸素を多く含むチタン鉄鉱と呼ばれるガラス状の鉱物が付着した石が見つかったからである。ハッブル望遠鏡から送られてきた画像にもその存在は確認できる。次に望遠鏡が向けられた場所は直径およそ 40km、 月で最も明るく見えると言われるアリスタルコスクレーター。宇宙の歴史から見れば最近ともいえるおよそ4億5000万年前に形成された月の中で最も若いクレーターの一つである。この場所においてもチタン鉄鉱がある可能性が示された。つまり酸素が存在するということだ。それでは水を形成するためのもう一つの成分、水素はどうだろうか。1998年、
アメリカの無人探査機ルナープロスペクターが月に眠っているかもしれない水の存在を求めて飛び立つ。そしてその結果、大きな発見が。月の南北両極地において大量の水が存在することを示す豊富な水素が見つかったのである。もしこれが事実であるならば、最大60億トンもの氷が眠っている可能性があるという。人類が月面で生活を送るために十分な水が月にはある。科学者たちはそう考え始めた。しかしこの時点では月の表面から得られた情報に基づく仮説に過ぎないという意見もある。ならば実証してみせればよい。それが近年遂行されたエルクロス計画である。衛星本体とロケット部で構成されるエルクロス。月にたどり着くとロケット部は切り離され、月面に衝突すべく自由落下を始める。目標地点は南極にあるカベウスクレーター。上空に残された衛星本体はロケット部の衝突の様子を観測。さらに近赤外線カメラなどの最新鋭の機器によって情報を集めながら、自らも月面へ向け落下していく。結果、この場所には一酸化炭素やアンモニア、メタンなどさまざまな成分が含まれていることが分かった。さらにこの計画の狙いであった氷が重量比 5.6% という高い比率で存在していることを確認したのである。月の水分はやはり隕石の衝突によってもたらされたものなのだ。もう一つ最近になって判明した事実がある。それはアポロ宇宙飛行士たちが持ち帰った石の分析によって浮かび上がった。石の表面は火山活動により溶けた鉱物と思われるガラス状の粒で覆われていた。最新の技術を用いて分析したところ、この月の石からヒドロキシルと呼ばれる成分が発見された。これは水から水素元素を一つ取ったものだ。この成分の存在こそが豊富な水があるということを示すものなのである。今は地中に隠されているために見ることはできない水。その量は月面を1メートルの深さで覆うほどだと考える科学者もいる。さらなる発見がある一人の宇宙飛行士によってもたらされることになる。1969年7月、人類で初めて月面を踏んだニール・アームストロングは、任務にはないある個人的な行動をとった。月の砂を手に取り、それをサンプル容器に詰めて地球へと持ち帰ったのである。この砂を分析したところ、地球上には存在しないヘリウム3と呼ばれる物質が発見された。この物質1万トンで全人類100年分の電気が賄えるという。それがなんと月には100万トンもあると言われているのだ。さらにこの星には希少価値の高い膨大な量のプラチナが眠っているとされている。この物質もまた水と同じく隕石の衝突によって作られたと考えられている。いつの日か人類が再び月を目指す時、北と南の両極は水を得る格好の場所となる。しかしそこへの着陸は困難を極めることだろう。その場所は太陽の光が届かない、まさに暗黒の世界なのだ。NASA の管轄下にあるジェット推進研究所の技術者たちは、こうした暗闇の中でも着陸可能な特殊なセンサーの開発に取り組んでいる。
そのうちの一つ、ライダーは1秒間に8回地面に向けレーザーを照射し、地形を読み取った 3D 画像で表すことができる。さらにナビゲーションシステムと連動させることによって、着陸に不向きな岩や斜面を避け、平らな場所へと導くシステムを構築している。今現在、 NASA のルナーリコネサンスオービターと呼ばれる月探査機が安全に着陸できる場所を探し続けている。まるで月を監視するスパイ衛星のように、さまざまな機器を使って月面をくまなく読み取っていく。例えばレーザーを使って地形を測定する。月面に反射する光の速度と強さから傾斜や凹凸のある地形を判別するのだ。さらに温度の測定も行う。鉱物を多く含む場所は昼夜で月面の温度差が少ない。そのため岩があったり土壌が柔らかすぎたりする着陸に不向きな場所は温度の変化が教えてくれる。もちろん高解像度カメラによる月面の撮影も行う。最終的には飛行士が自らの目で岩などの障害物を確認することができるのだ。お分かりになるだろうか。地盤が不安定で着陸に不向きな危険な場所は赤色、そして平坦な安全区域は緑色で識別されている。この技術はすでに地球上ではテスト済み。やがては月という実践の場で、ただ安全な場所を示すだけでなく、資源が眠っている場所も的確に記してくれることだろう。今から40年前、アポロ計画に参加した宇宙飛行士たちは、人類が月に立つことができると証明した。しかし、その滞在はとても短いものだった。そして今、人類がより長く滞在するために必要な天然資源が月に存在することが分かった。私たちは再び月へと向かう計画を立てている。その目的が冒険でも、ビジネスでも、知識の追求であったとしても、いつの日か我々人類が地球から飛び出していくことは明らかであろう。太陽系、そしてその先へと。見ているに過ぎないという可能性はないだろうか。砂漠を見て世界の全てが平坦な土地だと思うのと同じように、実際には広大な海や高い山脈があるにもかかわらず、科学者たちは銀河の進化を調べるために NASA の望遠鏡を使い、遠方にある銀河を新たな指標にして宇宙の加速的膨張という発見を確かなものにした。そしてダークエネルギーの発見は精密な宇宙論を確立する今の時代における大きな功績である。しかし皮肉にもこの成果は我々の遠い子孫たちには意味がないのかもしれない。今日遠くに見えている銀河は光を超えるスピードで我々の視界の外へと消えてしまうかもしれないから。遠い未来の人々は時間と空間の本質を今を生きる我々ほどは実感できないかもしれないから。現在フォトンのデータが一つずつ宇宙の果てから送られてくる中で、我々は暗黒の宇宙の謎を必死に解明しようとしている。
その間にも宇宙の物質は漆黒の闇の向こうにますます速度を上げて消えていく。今宇宙を舞台に新たな物語が始まろうとしている。アメリカをはじめ日本、インド、中国、そしてロシアといった国々、さらに民間企業までもが再び人類が月を目指すための準備に乗り出した。月の表面を精巧な 3D マップで表現する技術を生み出し、大地の振動を観測、そして地中から発せられる熱を感知する。研究者たちはあらゆる最新技術を注ぎ込み、月であるものを探している。それは月に存在するであろう水。人類がいつの日か月で暮らすために必要な水源を探しているのだ。さまざまな国や企業も巻き込んだこの月への挑戦は、 NASA のエルクロス計画によって大きく前進した。宇宙船を月に衝突させることで得られる新たな真実。月は我々に何を教えてくれるのだろうか。Testing concepts for the future of new rocket design. かつては限られた国家、アメリカとソビエトだけが国の威信をかけ宇宙へ向けてロケットを発射させた。しかし今日、世界でさまざまな国が月へ向けて宇宙船を飛ばす計画を立てている。そしてその計画には多くの民間企業も参加している。グーグルルナー X プライズは3000万ドルという賞金をかけ、低予算で月面を探索するロボットの開発を世界中の科学者に競わせている。このコンペティションは80年以上も前、チャールズ・リンドバーグが大西洋横断を成功させるきっかけとなったオルティーグ賞を見本として立ち上げられた。かつて大西洋横断という偉大な挑戦が航空業界発展の礎となったように、この技術競争が宇宙開拓の発展へとつながることが期待されている。月面の探索は人類が宇宙へ旅立つためのプロローグに過ぎない。その先には再び人類が月に降り立ち、宇宙で働き暮らす、そんな未来を思い描いているのだ。その夢の実現に向けての準備が今、国際宇宙ステーションで行われている。宇宙飛行士たちは人類が宇宙で暮らすための知識を蓄え、新たな生き方を模索している。例えば宇宙空間での健康の維持。重力のない状態は筋肉や骨を弱らせる。ではどういった食事をとり、いかなる運動をすればよいのか。人間にとって必要不可欠である水と空気を作り出し維持する技術の促進、紫外線から身を守るための環境づくり、さらには宇宙空間という過酷な状況下においても効率的に動ける宇宙服の開発も大切なミッションである。常に地球に寄り添い続ける月への関心は
人類の誕生とともに始まったと言えるだろう。夜空で最も明るく輝き、何千年にもわたって我々人類を導いてきた月。日々の生活を見守り、季節を作り、そして神話を彩ってきた。月が一つの天体として人類の研究対象となったのは400年ほど前。オランダのメガネ職人が遠くのものをまるで近くにあるように見ることができる望遠鏡という道具を作った。この発明を知り大きな関心を寄せたのがガリレオ・ガリレイである。宇宙、それは永遠のロマン。遠い昔から人類はその大いなる天空に憧れを抱き、恐れおののき、そして探求心を駆り立てられてきた。何千年もの時を超え、今なお未知なる宇宙の神秘にあなたを誘う。膨張し続ける宇宙に真っ向から立ち向かった科学者たちの葛藤と導き出された真実。宇宙は膨張している。近年この説に新たな言葉が足されることになる。加速しながらと。全ての鍵を握る暗黒のエネルギーの謎に迫る。そしてアポロ11号が月面着陸に成功し、アームストロング船長が月に記念すべき第一歩を記してからおよそ半世紀、今改めて月に注目が集まっている。この星に眠るある資源を探そうとしているのだ。全ては人類が再び宇宙を目指すために。我々が見上げるこの空の先にどんな世界が広がっているのか。神秘なる宇宙への旅が今始まる。宇宙とは一体いかなるものなのか。この難解な問題を解き明かす驚くべき発見が1998年に発表された。宇宙はあらゆる方向に向かって加速しながら膨張し続けているのだと。それは爆発によってもたらされているものなのか、それとも宇宙に惑わされているだけなのだろうか。宇宙の加速的な膨張を明らかにした3人の科学者たちは2011年ノーベル物理学賞を受賞。この3人が研究結果を発表して以降、あまたの研究者たちは宇宙の未来を決定づけるある謎の成分に戦いを挑み続けることとなる。暗黒のエネルギーに。手つかずの大自然の中、神の領域に近い山の頂に人類の英知を結集させた天文学の研究施設はある。最先端のデジタルセンサーにコンピューター、そしてそこに働く人々のためのさまざまな設備、さらには巨大な望遠鏡を動かすためのモーターが日夜稼働している。アンデス山脈に並行して広がるチリ・アタカマ砂漠、その標高2600メートルに位置するのがパラナル天文台である。ここで使われる電力は一般家庭およそ2000世帯分。それほどの電力を使い天文学者たちが得ようとするものは質量ゼロの小さな光の粒子、フォトンである。フォトンは全ての時空間に存在する。だが宇宙の果て、最も遠い光源から地球に届くものはわずか 1,2 個程度でしかない。しかしこのフォトンの研究こそ宇宙の全て、すなわちどのように星が誕生し、いかにして死んでいくのか、どのように銀河が形成されて
そしてブラックホールが拡大するのかを知る手がかりとなる。人類が宇宙のすべてを知るためには、それはあまりにも小さな手がかりであり、本当はまだ何も分かっていないのかもしれない。宇宙論、人類の宇宙への探求は古代ギリシャにまで遡る。望遠鏡はもとより観測に必要な道具を一切持たなかった当時の哲学者たちは、目で見たものをもとに仮説を立てた。彼らの最初の説は、宇宙のすべては4つの元素が組み合わさってできているというものだった。それは土であり、水であり、火であり、そして空気である。それぞれが相対する熱さと冷たさ、乾燥と潤いという最も原始的な形で物質を形成していると考えたのだ。アリストテレスはその理論をさらに一歩進め、宇宙が2つの領域に分かれているという説を打ち立てた。一つはこれら4つの元素からできている地球と、そしてもう一つが星や惑星である。星や惑星は変化せず朽ちることもないエーテル、もしくは第五の元素と呼ばれる物質で作られているものとした。宇宙は地球を中心に回っている。古代ギリシャから始まったこの天動説は、以後数々の新発見によって覆されることになる。すなわち地球は惑星であり、太陽系の中にあり、そして太陽系は銀河と呼ばれる巨大な輪の中にあり、銀河は引力で引き寄せ合うおよそ30の数で銀河群を作り、さらに1000以上集まった銀河団が形成され、ついには数万もの銀河からなる超銀河団を作り上げている。これら超銀河団はおよそ1億光年もの大きさがあると言われるが、それすらもいくつもの超銀河団がそれらをつなぎ合わせる銀星を覆い始める。さらに星の反対側で灰はぶつかり合い、さらなる爆発を誘発する。1A 型超新星は全てこのプロセスで爆発すると考えられ、非常に明るい上に明るさも一定のため、遠方からの距離の測定に適している。夜間道路を走る車のライトを思い出してほしい。近くのライトは明るく見え、遠くのライトほど暗く見える。 1A 型超新星の爆発の明るさからその距離を導き出し、どれぐらいの速さで宇宙が膨張しているのかを知ることができるのだ。天文学者たちは 1A 型超新星を見つけると、その光がどれぐらい赤く変化するのかを分析。変化の度合いが大きいほど宇宙はより膨張したことになる。赤方変異の結果と超新星の見た目の明るさから算出した距離を組み合わせたところ、予測よりも爆発が暗く見えることがあった。それは爆発の光が予想よりも遠くから届いていることを意味する。2つのチームは、宇宙が膨張するスピードは時を重ねるごとに速くなっているという同じ結論に至った。宇宙が現在の大きさに達するには膨張するスピードが加速していないと計算が合わないからだ。宇宙は必ずしも目に見える通りのものではないということを、科学者たちは1930年代から知っていた。天文学者のフリッツ・ツビッキーは渦巻き銀河の回転速度を測定し、その引力が目に見える物質の量から予測した値の100倍以上であることに気がついた。望遠鏡では見えない何らかの力が存在しているに違いないとツビッキーは推測。
その存在をダークマターと名付けた。今日、科学者たちは銀河の集団やフィラメントを形作る重力の源にこのダークマターという概念を組み入れることで、宇宙の構造をコンピューターを使い再現することに成功した。そしてその工程において、宇宙には目に見えない存在がもう一つあることを発見する。それこそダークエネルギーである。その特徴はとても軽いということ。例えば水と比較してみよう。水の密度は1立方センチメートルあたり1グラム。一方ダークエネルギーは1立方センチメートルあたりほんの10のマイナス29乗グラムしかない。小数点の後に28個のゼロが続く数字である。マイクロ波観測衛星 WMAP で行った観測で、科学者たちは通常の物質とダークマターが宇宙全体のわずか 30% 足らずしか占めていないと結論付けた。残りの 70% がダークエネルギーであるということになる。 Since 1998, something totally unexpected happened, which is we discovered that not only our universe is expanding, this expansion is accelerating.You know, this is a classical who ordered that type situation. In 70% or so is dark energy in the universe. You know, about 70% of the surface of the Earth is covered with water. Imagine we didn't have a clue what water was. This is the situation we're in. ダークエネルギーとは一体何？最も簡単に答えを出す方法は、アインシュタインが定常宇宙論のために打ち出した宇宙定数に遡ればよい。それは例えるならば、シチューの具材が見え隠れするように空っぽの空間に粒子が現れたり消えたりするという考え方。いわば真空から絶えず湧き起こってくる謎のエネルギーの存在である。このダークエネルギーを宇宙論に組み入れることで、宇宙誕生の過程と信じられているエネルギーの急激な膨張が説明可能になる。それはビッグバンの直後、真空のエネルギー、ダークエネルギーが非常に大きなパワーと規模で宇宙を押し出す。そして宇宙が大きくなるほど、ますます多くの真空のエネルギーが存在するようになり、宇宙の膨張を加速させるという説である。アリストテレスが提唱した第五の元素も、今改めて考えればこのダークエネルギーに置き換えられるかもしれない。ダークエネルギーの発見はさらなる説を生む。それはダークエネルギーとダークマターを重力を自在に操るダークフルイドという一つの存在とすることだ。またダークエネルギーの膨張する力がある時収縮する力に転じてしまうという説もある。100億年ほどの未来、宇宙がビッグクランチという現象を起こして収縮を始め、全ての物質が陽子1個分ほどの大きさになってしまうという。果たして本当にこのような現象が起こりうるのか。1A 型超新星から導き出した発見を思い違いだとする科学者もいる。全ては宇宙の加速によるものではなく、我々がまだ発見していない未知なる要因によるものだというのだ。ニコラウス・コペルニクスが地球が太陽の周りを回っていると提唱して以来、宇宙学者は自分たちがいる場所は特別ではないという概念で宇宙と向き合ってきた。だからこそ我々は目に見えるものだけでなく、すでに分かっている事実から推測し謎を解こうとしてきたのだ。しかし今もなお我々は広大な宇宙の一部だ。近代科学の偉大なる創始者といわれるガリレオは、この道具によって
長年の疑問が解決するだろうと考えた。つまり月はどのような仕組みで満ち欠けし、我々人類はいかに関わっているのかということ。それまで月はツルツルとした水晶からできている神秘の天体として崇められ、地球とは似て非なるものという考えが主流であった。ガリレオは望遠鏡によって月の本当の姿を初めて目にした。そこには地球と同じように山や谷があった。もう一度時間を現代に戻してみよう。1959年、アメリカとソビエトは初めて月に向け探査機を送る。間近で月の姿を撮影し、計測を実行。そして月面に落とした。今から50年以上も前に、人類は探査機を月に衝突させていたのである。人類が初めて目にした月の本当の姿。クレーターに覆われた不毛の地を見たとき、我々は月がいかに地球と違うものであるかを知った。そしてついにアポロ11号の宇宙飛行士たちが月面に降り立つことになる。そこはまるでタイムマシンに乗って太古に戻ったと錯覚させるような場所だった。そして彼らが月から持ち帰った石を分析した結果、その成分は地球のものと非常に似ていることが判明。ある壮大な仮説を裏付けることとなった。それは45億年ほどの昔、まだできたばかりの地球に火星ほどの大きさの惑星が衝突して月が誕生したという説である。月の誕生、それは火星ほどの大きさの惑星が地球に衝突、衝撃で飛び散った破片が集まり月が形成されたのだという説がある。そして月の表面は徐々に冷え、覆っていたマグマが固まり地殻となったという。さらに太陽系自体が若く不安定な状態の中、月は繰り返し飛んでくる隕石の的となる。月のデコボコとした表面、クレーターはこうして生まれたと推測される。そして人類が月に暮らすための最大の資源である水も、隕石の衝突によってもたらされた可能性が大きいという科学者もいる。アポロ計画は月面着陸に合計6回成功している。月面に降り立った2人目の宇宙飛行士バズ・オルドリンは月の印象をこう語っている。美しい、とても美しい壮大な荒れ地だと。調査に当たった飛行士たちは月面が完全に乾いていて水の痕跡がないことを確認した。大気が存在していないからである。大気がなければ水分は宇宙空間へと蒸発してしまうから当然のことと言えるだろう。しかし目に見えるものが全てではなかった。宇宙飛行士たちが地球に持ち帰った石に奇跡といえる真実が隠されていたのだ。なんと石の中から酸化鉄や酸化カルシウムなど酸素を含む成分が見つかったのだ。この発見を裏付けるため天文学者たちはハッブル宇宙望遠鏡の精巧なレンズを月面へと向けた。100億光年も先の銀河を見ることのできる超高精度の望遠鏡で地球の隣にある月の
何を捉えようというのだろうか。それは月が反射する紫外線である。地球からは大気が邪魔をして感知できない月の紫外線をハッブル望遠鏡は高解像度の紫外線画像で撮影できる。これによって月の表面にどのような鉱物が存在し、いかに分布しているかの手がかりがつかめるのだ。観測は2つのアポロ号が着陸した地点から始まった。この場所から持ち帰られた石を分析したところ、酸素を多く含むチタン鉄鋼と呼ばれるガラス状の鉱物が付着した石が見つかったからである。ハッブル望遠鏡から送られてきた画像にもその存在は確認できる。次に望遠鏡が向けられた場所は直径およそ 40km、 月で最も明るく見えると言われるアリスタルコスクレーター。宇宙の歴史から見れば最近ともいえる、およそ4億5000万年前に形成された月の中で最も若いクレーターの一つである。この場所においてもチタン鉄鋼がある可能性が示された。つまり酸素が存在するということだ。それでは水を形成するためのもう一つの成分、水素はどうだろうか。1998年、アメリカの無人探査機ルナープロスペクターが月に眠っているかもしれない水の存在を求めて飛び立つ。そしてその結果、大きな発見が。月の南北両極地においてがのフィラメント、何も存在しない領域ボイドが集まった巨大な集合体の中にある。地球とはそのあまりにも広大な空間の中ではわずか1ミリにも満たない小さな粒に過ぎないのだ。実はほんの100年ほど前まで多くの天文学者たちは我が地球が属す天の川銀河こそが宇宙の全てであると信じて疑わなかった。彼らはアンドロメダ銀河でさえ天の川銀河の中を回っているものと考え、宇宙とは大きさや形を変えない静止しているものと定義していた。この定常宇宙論と生涯にわたり向き合い続けた学者がいた。アルベルト・アインシュタインである。今なお語り継がれている話がある。アインシュタインはもし宇宙が静止しているのであれば星やガスの重力によって崩壊し一つの塊になるはずだと考えた。そうならない理由として重力に反発する何らかの力が存在し均衡を保つことで宇宙は安定しているという推論を打ち立てた。その力を宇宙定数と呼び、方程式の中でギリシャ語のラムダで表した。宇宙は膨張などしていない、静止していると結論付けたのだ。定常宇宙論こそが定説だった1916年当時ではこの考え方は妥当だったのかもしれない。オランダ人の物理学者ウィレム・ド・ジッターもアインシュタインの宇宙定数を支持したのである。しかしアメリカ人の天文学者ウェスト・スライファーがこの理論を覆す新たな発見をする。彼はアリゾナ州のローウェル天文台で働きながら渦巻き星雲と呼ばれるぼやけた天体を調べ、星雲から発せられる光の色が微妙に変化していることを見つけた。それは救急車が通り過ぎる際サイレンの音が変わって聞こえるのと似ているかもしれない。ある発光する物体が地球に向かって動いている時、その光の波長は圧縮され青くなる。一方遠ざかる時には光の波長は伸び赤くなる。スライファーが調べていた星雲のほとんどが赤く発光、つまり地球から遠ざかっていたのである。エドウィン・ハッブルはさらに確信に迫った。南カリフォルニアの
ウィルソン山天文台で当時最新だったフッカー望遠鏡を使い、明るさを変える偏光性ケフェイドを探した。赤く光る発光の変化、赤方変異を調べるためである。彼はその偏光性の持つ本来の明るさを分析した上で、今見えている明るさと比較し、星が属する銀河までの距離を計測した。その距離と赤方変異の測定を組み合わせた結果、地球から遠くにある銀河ほど速度を速めながら離れていくことを発見した。これが宇宙は静止しているのではなく膨張していることを証明したハッブルの法則である。アインシュタインはこの画期的な発見を受け入れ、自らの宇宙定数は人生最大の失敗だと認めたのである。ハッブルの法則は天文学に革命を起こした。宇宙は膨張していると証明されたからである。しかし今、アインシュタイン自らも非を認めた宇宙定数が再び注目されている。宇宙が膨張しているのなら、その誕生は高密度で高温な状態から始まったに違いない。そう、我々がビッグバンと呼んでいる爆発が宇宙誕生の産声となったのだ。宇宙はこのビッグバンによって膨張し続ける反面、宇宙に存在する全ての物質が引力によって引き寄せ合う蜘蛛の巣状のフィラメント構造で成り立っている。ではこのバランスが崩れ、再びビッグバンが起こることは考えられるのだろうか。天文学者たちは宇宙が膨張するスピードを正確に測定することでそれを突き止めようとした。彼らは宇宙に浮かぶハッブル望遠鏡と地上の天文台を駆使し、ハッブルの計測よりはるかに遠い距離の測定を試みた。People are talking about doing precision cosmology for the first time. Because it used to be cosmology, well, we have a rough idea how big the universe is, maybe to a factor of two or three. But now with these new measurements, we're really getting a handle on the overall density and structure of the universe. And what they're telling us is not what we expected to hear. ハッブルが測定の基準としたのは偏光性。そして今、天文学者たちが探しているのは白色矮星である。自ら光を放つ星は、核を構成している水素ガスを少しずつ使って一生を過ごし膨張して崩れ、後には地球ほどの大きさの球体を残す。この球体は非常に密度が高く、もしもその核からティースプーン1杯分の物質を救い出したとするならば、その重さは1000トンにもなるという。そしてこの球体が死が近づいている別の星の軌道を回っていたとしたら、膨張するその星の表層から物質を吸い上げ、限界に達した時爆発を起こす。これが1A 型超新星である。シカゴ大学とアルゴンヌ国立研究所の研究チームはこの 1A 型超新星をシミュレーションしている。核の炎が高温の灰を表面へと送り出し、やがて宇宙、それは永遠のロマン。遠い昔から人類はその大いなる天空に憧れを抱き、恐れおののき、そして探求心を駆り立てられてきた。何千年もの時を超え、今なお未知なる宇宙の神秘にあなたを誘う。膨張し続ける宇宙に真っ向から立ち向かった科学者たちの葛藤と導き出された真実。宇宙は膨張している。近年この説に新たな言葉が足されることになる。
加速しながらと、全ての鍵を握る暗黒のエネルギーの謎に迫る。そしてアポロ11号が月面着陸に成功し、アームストロング船長が月に記念すべき第一歩を記してからおよそ半世紀、今改めて月に注目が集まっている。この星に眠るある資源を探そうとしているのだ。全ては人類が再び宇宙を目指すために。我々が見上げるこの空の先にどんな世界が広がっているのか。様々な設備、さらには巨大な望遠鏡を動かすためのモーターが日夜稼働している。アンデス山脈に並行して広がるチリ・アタカマ砂漠、その標高2600メートルに位置するのがパラナル天文台である。ここで使われる電力は一般家庭およそ2000世帯分。それほどの電力を使い、天文学者たちが得ようとするものは質量ゼロの小さな光の粒子、フォトンである。フォトンは全ての時空間に存在する。だが宇宙の果て、最も遠い光源から地球に届くものはわずか 1,2 個程度でしかない。しかしこのフォトンの研究こそ宇宙の全て、すなわちどのように星が誕生し、いかにして死んでいくのか、どのように銀河が形成されて、そしてブラックホールが拡大するのかを知る手がかりとなる。人類が宇宙の全てを知るためには、それはあまりにも小さな手がかりであり、本当はまだ何も分かっていないのかもしれない。宇宙論、人類の宇宙への、神秘なる宇宙への旅が今始まる。宇宙とは一体いかなるものなのか。この難解な問題を解き明かす驚くべき発見が1998年に発表された。宇宙はあらゆる方向に向かって加速しながら膨張し続けているのだと。それは爆発によってもたらされているものなのか、それとも宇宙に惑わされているだけなのだろうか。宇宙の加速的な膨張を明らかにした3人の科学者たちは2011年ノーベル物理学賞を受賞。この3人が研究結果を発表して以降、あまたの研究者たちは宇宙の未来を決定づけるある謎の成分に戦いを挑み続けることとなる。暗黒のエネルギーに。手つかずの大自然の中、神の領域に近い山の頂に人類の英知を結集させた天文学の研究施設はある。最先端のデジタルセンサーにコンピューター、そしてそこに働く人々のためのサマ探求は古代ギリシャにまで遡る。望遠鏡はもとより、観測に必要な道具を一切持たなかった当時の哲学者たちは目で見たものをもとに仮説を立てた。彼らの最初の説は、宇宙のすべては4つの元素が組み合わさってできているというものだった。それは土であり、水であり、火であり、そして空気である。それぞれが相対する暑さと冷たさ、乾燥と潤いという最も原始的な形で物質を形成していると考えたのだ。アリストテレスはその理論をさらに一歩進め、宇宙が2つの領域に分かれているという説を打ち立てた。一つはこれら4つの元素からできている地球と、そしてもう一つが星や惑星である。星や惑星は変化せず
朽ちることもないエーテル、もしくは第五の元素と呼ばれる物質で作られているものとした。宇宙は地球を中心に回っている。古代ギリシャから始まったこの天動説は以後数々の新発見によって覆されることになる。すなわち地球は惑星であり、太陽系の中にあり、そして太陽系は銀河と呼ばれる巨大な輪の中にあり、銀河は引力で引き寄せ合うおよそ30の数で銀河群を作り、さらに1000以上集まった銀河団が形成され、ついには数万もの銀河からなる超銀河団を作り上げている。これら超銀河団はおよそ1億光年もの大きさがあると言われるが、それすらもいくつもの超銀河団やそれらをつなぎ合わせる銀河のフィラメント、何も存在しない領域ボイドが集まった巨大な集合体の中にある。地球とはそのあまりにも広大な空間の中ではわずか1ミリにも満たない小さな粒に過ぎないのだ。実はほんの100年ほど前まで多くの天文学者たちは我が地球が属す天の川銀河こそが宇宙の全てであると信じて疑わなかった。彼らはアンドロメダ銀河でさえ天の川銀河の中を回っているものと考え、宇宙とは大きさや形を変えない静止しているものと定義していた。この定常宇宙論と生涯にわ